はい、どうもお疲れ様です。12月22日木曜日の朝6時相場解説になります。まずデイリーを見ていただいてますけども、どうでしょうか。三角形三角形と言っても久しいんですけども、完全に三角形になりましたね。はい、まあ材料も込みでなんですけども、結局テクニカルって材料もテクニカルにどんどん取り込めていけるんですよね。材料が起きた瞬間というのは無理ですよ。でもしばらくするとテクニカルの方向にやっぱ戻っていくんですよね。そしてトータルで見た時にテクニカルに全部吸収されるってことになります。現在見ている三角形なんですけども、これ日足で作った三角形、ずいぶん前にこの形ができるんではないかなというふうに私の方はお話ししまして、そのきっかけになったのがこちらの方で下落が始まった時です。これ三角形になるんだよっていうふうに1時間の解説する途中にデイリーの方にねくるっと切り替えて、その時1時間が逆三角形を作っていた時だったんですね。上昇している時だったんですよ。でも長期で見るとこの日足で三角形がこっちにできるよっていう話をして、今それが実現したってことなんですよ。だから1時間で見てる景色と24時間1日で見てる景色って真反対になる可能性があるよっていうことなんですよね。そういう意味でも仮説とそれから仮説のねやり直しを繰り返していくことによって正確なテクニカルを当てはめていくことが大事です。今回もテクニカルが出てきますからね。はい、で正三角形ができたわけですけども、この3つのね価格ポイント、これは随分前、半年前ぐらいに使ったやつなんですけども、半年後の今でも使えてるってことをお話ししました。でもその3本の線も今突き抜けて下の方に行っちゃいましたんで、新しいフェーズに入ったってことになります。感慨深いですね。はい、じゃあ次4時間も見ていきましょうか。4時間はどうなってるかというと、横ばいからストンと下に落ちた形になってます。もちろんこのストンと落ちたやつは材料ではあったんですけども、でもね材料といえども今思えばこちらの方でレンジオプションがはっきりしてるわけですから、それぞれ利益が取れたということなんですよ。まあこれでね1時間の間にここでエントリーをできたりとかね、で利確をしてまたロスカットを食らいながらまたエントリーしたりみたいなことができるのはもう完全にリアルタイムで張り付いていた人だけになります。ちょっと動きが早すぎるんでね、これ張り付いてきた人はこれができるよってことなんですよ。でもね張り付けたんだったらこれ取れたよねってことを分かるだけでも大きなチャンスだと思います。あとは運なんですよ。運と運を高めるためにはチャートを見に来る頻度を増やすだけですからね。ただ普段の暮らしもありますんで、チャートばっかり見てるってわけにいかないでしょ。チャートばっかり見ていられるのは専業になってからなんですよ。とりあえずは副業で5万10万を稼ぐところからスタートということを申し上げてますけども、5万10万稼ぐだけだったら別にね1週間に1回とかっていうのはちょっと難しいですけども、1日に1回2回見に来るだけでも十分それは達成しますんで、本当にね仕事が終わった後にバイトに行く感覚でかなり楽なバイトをする意味でね、チャートを見ていただければと思います。はい、じゃあ1時間の方見ていきます。1時間ではねすごく特徴的な形が出てますよ。これです。これはどういうことかっていうと、ドーンと下がった後に戻り売りを一発して、戻り売りをもう一発して、3回目の戻り売りができるかなと思ったら若干できないということ、それからもう一つ、これがレンジになるかなと思ったらレンジもちょっとねこういう風に引くことはできるんですけども、まあレンジもなっていうところですよね。半値戻し、全面値戻し、3分の1戻しはとりあえずこれでないような気がしますんで、そっちの方は消えます。じゃあこれからここにテクニカルを何を見出していけばいいのかってことなんですけども、それがセカンダリートレンドです。セカンダリートレンドってのはどういうことかっていうと、大きな流れは日足でも見たように下なんですよ。でも今この瞬間1時間は少しずつ上に向かってるでしょ。だからトレンドの中のトレンド、それをセカンダリートレンドって言います。しかもこの形ってこういう風に見えるんですよね。これなんだか分かります？これウェッジってのは分かりますかね。ウェッジですよ。ちょっとお見せしましょうか。ウェッジってのはこういうやつです。上昇ウェッジ、下降ウェッジって言います。上昇してきたのがウェッジを作って下に抜ける、もしくは上から降りてきたのがギザギザして下に抜ける、どっちの形もあります。この下降ウェッジってのは下がってきて安値圏でさらに下に下がるウェッジを作りながらブレイクして上に戻っていくってやつですよね。このウェッジってやつがね今回出てくるわけですよ。まあこういうふうに思っておきましょうか。もう一個ウェッジをねアップで作ったやつを出しますからね。はい、これよく覚えててくださいよ。このウェッジいいですか。この形下に向かうウェッジですよ。ウェッジっていうのはゴルフのねなんかウェッジっていうなんかバットみたいなのがあるらしいですけどもね、ウェッジです。はい、じゃあこの形を覚えてもらって、
1時間の方に戻すとどうですか。上からビューンと伸びてきたのがギザギザしながら、ね、ウェッジを作っているのに見えれば同じですよ。セカンダリートレンド下がっていく中で上がってるんですよ。でもこの上がりっていうのはウェッジのようにブレイクする前の上がりなんですよね。そう考えるとやっぱり1時間もセルの方向に動いていくことが期待できるから、あとはどこでセルが始まるか、そしてエントリーする勇気があるかってことなんですよ。もちろんセルでのエントリーですよ。はい、じゃあ今日はこんな感じでね、解説終わっていきます。また数時間後これがどうなっていくのか見ていきましょう。場合によってはエントリーをしておいてください。では失礼します。お疲れ様です。